時刻は12時になりました。シエスタ読みたん FM ランチ、今日は9月6日火曜日ということで、眼中チャレンジをお届けいたします。この時間は毎週いろんなテーマに沿って健康につながる話をしていきたいと思います。ということで本日のテーマは防災です。どうぞ1時間お付き合いください。この番組は FM 読谷の本スタジオより生放送でお届けしているシエスタ読谷 FM ランチ、眼中チャレンジ。この番組は読谷村健康づくり推進協議会、読谷村役場健康推進課の提供でお送りいたします。時刻は12時4分になろうとしております。 FM 読谷の本スタジオより生放送でお届けしているシエスタ読谷 FM ランチ、眼中チャレンジということで、毎週火曜日はパーソナリティ平田美希がお届けしていく1時間のトーク番組となっております。どうぞ12時から1時までの1時間生放送でお届けいたしますので、お付き合いどうぞよろしくお願いいたします。ということで、毎週いろんなテーマに沿って健康につながるような楽しいお話ができたらなと思いながらお話をしているんですけれども、今日は今日のテーマなんですが、9月1日が防災の日ということで、防災についてちょっと最近お話をしていなかったので、防災をテーマに今日はお話をしていこうと思います。今年台風が沖縄県に直撃というのがあまりなかったということをあってね、お話をしようと思ったら今日第13号がねできて、読谷村はちょっとそれているんですけれども、北部はねもうかかっておりますからね。今日の12時12分には今日のお天気をお伝えして、台風情報もお伝えしていきたいと思いますのでね、皆さんこれからの今後の台風情報にも気をつけてもらえたらなと思います。この防災をテーマに今日は後半お話をしていくんですけれども、後半にこの台風対策など、もう台風来ておりますが、早めに対応してもらいたいなと思いますので、お話をしていきたいと思います。それでは簡単に番組の流れを紹介しましょう。番組は1時間生放送でお届けするんですけれども、
前半後半とありまして、前半は読谷村役場健康推進課のお知らせをしていきます。その途中の12時12分には今日のお天気台風情報をお伝えします。そして後半お知らせが終わった後はですね、今日のテーマ防災をテーマにお届けしますので、ぜひ皆さんメッセージの方もよろしくお願いいたします。それではここでメールアドレスを紹介しましょう。メールアドレスはすべて小文字で fm786@fmyomitan.co.jp、 すべて小文字で fm786@fmyomitan.co.jp です。また FM 読谷のホームページ、またはですね FM 読谷アプリができましたので、アプリからでもメッセージを送ることができますので、どちらかを利用してください。よろしくお願いします。はい、ということでもう9月入ってもう1週間が経とうとしているんですけれども、皆さんいかがお過ごしですか。まあね、今日は朝からすごく、昨日の夜からか天気が崩れて、今日の午前中9時頃にね台風ができてしまいましたが、皆さんの場所は大丈夫でしょうか。今 FM 読谷のスタジオから見える空はもう曇り、雨雲ばっかり、はい雨も降っています。先ほどもねちょっとすごく雨が降っていたので、もう風も強いですからね、外へお出かけしている皆さん、またドライバーの皆様は、はい、日頃いつも以上に安全運転で走行してほしいなと思います。もうね今ねちょうどお昼時間っていうこともありまして、事務所から外に出られる皆さんも多くいらっしゃるかとは思うんですけれども、あまり焦らず、はい、時間に余裕を持って行動してもらえたらなと思いますのでね、安全運転でよろしくお願いいたします。さあそれでは早速第一コーナー、このコーナーから行きたいと思いますよ。はい、ということで読谷の歌を BGM に、今日も読谷村役場健康推進課のお知らせをしていきたいと思います。はい、それでは平成27年度までは生活福祉部健康環境課という名前だったんですけれども、今年度から健康福祉部健康推進課と名前が変更となりました。またね場所も変わっていますので、役場に行かれる際は、はい、昔、まあ、前年度まで子ども未来課があった場所が今健康推進課と場所が変わっておりますので、場所も間違えないように、ね、少し入り口から遠くなってしまいましたけども、はい、ぜひ健康推進課の方へ行かれる際は、はい、奥の方に行ってくださいね。そして健康推進課ではですね、妊婦さん、そして乳児から成人までの健康診断や健康相談のお知らせのほか、健康情報を発信してまいりますので、どうぞ今年度もよろしくお願いいたします。そして今年度も検診がスタートしております。もうね4月、集団検診は5月からと、個別検診は4月からスタートしております。健康なのかどうなのか、年に1回は検診を受けて自分の体の状態を確認しましょう。今年度の集団検診はもう5月からスタートしております。どの公民館でも受けることが可能ですので、ぜひ集団検診を希望される皆さん、はい、集団検診受けてください。もうね集団検診残りわずかですよね。はい、今月で集団検診、自治会の集団検診はもう終わりますのでね。はい、それでは自治会の集団検診の日程を紹介しましょう。9月の集団検診は12日、来週ですね、来週の月曜日フルゲン公民館、そして26日の月曜日には大安公民館で実施いたします。ぜひ集団検診を希望される皆さん、スケジュールを合わせてご参加ください。そして今月の29日木曜日にはですね、なんとナイト検診が行われます、実施されますね。ぜひナイト検診は予約制となっておりますので、ご希望の方は読谷村役場健康推進課までお電話ください。電話番号は098-982-9211、 982-9211 となっております。完全予約制となっておりますので、ナイト検診、集団検診のナイト検診を希望される皆さんは必ず予約をしてください。よろしくお願いいたします。そして国民健康保険に加入されている方は、はい、集団検診を受ける際、保険証、今年はうぐいす色、緑色ですね、
保険証とがん検診受診券、水色のハガキ、この2つを持ってきてください。がん検診や貧血検査などにつきましてはオプションとなりますので料金が発生します。料金の準備もよろしくお願いします。また協会健保の非扶養者の方も受診券があれば検診受けることができます。協会健保より受診券が届いている皆さん、公民館でも受けることができるということですのでね、健保に入っ、協会健保の非扶養者の皆さんもぜひ近くの公民館で集団検診受けてもらえたらなと思いますのでね、よろしくお願いいたします。はい、がん検診もはがき、水色のはがきとなっているんですけれども、こちらも見当たらないなという方がもしいらっしゃいましたら、もうね9月になって4月に発行しているんですけれども、水色のはがきないよという方は健康推進課の方で再発行ができますのでね、ぜひ問い合わせをしてもらえたらなと思います。また集団検診はもう今月で終わって、また11月には、はい、文化センターでも土日検診がありますのでね、もしちょっと平日は厳しいなという方は11月の5日土曜日、そして11月の6日日曜日に読谷村文化センターで午前中と なりますが実施しておりますので、参加の方よろしくお願いいたします。それでは一旦 CM を挟みまして、今日のお天気をお届けいたします。一番一番トントントン、検診リカリカトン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 、チャガンジュートントン、ワッタブットネンナトン、トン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 、トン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 、ミガンジュは12時13分になろうとしております。それでは今日のお天気です。沖縄気象台11時発表、沖縄本島中南部今日は曇り、昼過ぎから雨、ところにより雷を伴い激しく降る見込みです。降水確率はもうね雨がたくさん降ります。夕方6時まで 60%、 そして夕方6時から深夜0時まで 70% の見込みです。日中最高気温は30度、風は南の風強く、後南西の風非常に強く、波は4メートル後6メートル、うねりを伴う予報です。続いては台風情報です。台風第13号は今現在宮古島の北北西約 90km にあります。そしてゆっくりとした速度でですね、北東へ進んでおりますので十分気をつけてください。そして中心気圧は1200ヘクトパスカル、そして最大風速18メートル、そして最大瞬間風速25メートルとなっております。この後夜にかけて読谷村の近くをね通過するということですので、まあ、夜少しこれからねどんどん風が強くなるかと思いますので、今ちょっと雨風が弱くなっていると思いますので、ね、この時間にちょっとベランダや窓やちょっとね耳の周りのちょっと掃除というか対策をしてもらえたらなと思いますので、この後夜にかけてすごく風が強くなっていきますのでね、十分に気をつけてください。そしてこの後のテレビやラジオの最新情報にも、台風の最新情報にも気をつけていただきたいなと思います。以上、今日のお天気でした。
時刻は12時18分になろうとしております。 FM 読谷の本スタジオより生放送でお届けしているシエスタ読谷 FM ランチ眼中チャレンジをお届けしております。それでは引き続きですね、読谷村役場健康推進課のお知らせをしていきたいと思います。はい、ということでですね、先ほど第1コーナーでは集団検診のお知らせをしました。続いて第2コーナーからは個別検診のお知らせをしていきたいと思います。病院で受けることができる個別検診も4月1日からもうねスタートしております。公民館での検診は混んでるからなとね、足を運びにくい方、病院でも検診受けることができます。ぜひ55検診カレンダー4月のですね、広報読谷と一緒に配布されましたリーフレットがありますので、はい、この55検診カレンダーに載っている病院へ予約をして、ぜひ検診、個別検診受けてください。よろしくお願いいたします。そして病院へ通院中の方へもお知らせです。病院へ通院中の方も検診を受けてください。治療のための検査と予防のための検査は別物です。高血圧の治療をしていても検診を受けたら糖尿病が見つかったという方もいます。重症化になる前に見つけることができますので、かかりつけの病院に相談をして健康診断受けてください。はい、ということで健康診断いくつかパターンがありましたね。公民館で受ける集団検診、病院で予約をしている予約をして受ける個別検診、そして人間ドックまたは脳ドック、この中からですね一つ選んで、はい、皆さん必ず年に1回受けてください。だ、日本人にはなんと2人に1人ががんにかかると言われています。がん検診も一緒に受けてください。また実は読谷村でも大腸がんや肺がんなどが増えているそうですよね。なので先ほどもお伝えしました55検診カレンダー4月の広報読谷と一緒に全世帯に配布しておりますので、ぜひこちらの方もご覧になっていただけたらなと思います。また個別検診集団検診なんですけれども、自治会ではもう先ほどお伝えしました12日と26日のものこの2日で自治会での集団検診は終了となります。あとはもうナイト検診やまた土日検診、まあね、それを数えてもあと全部であと5回ですのでね、はい、集団検診を希望されている皆さんはスケジュールをしっかりとね調整をして、まあ、休み希望なりしてねいただけたらなと思いますのでね、よろしくお願いします。もしくはもう集団検診が厳しいなという方は個別検診必ず今年度も受けてください。よろしくお願いします。それでは続いてのお知らせ、平成28年度読谷村人間ドック受診方法についてです。人間ドックを希望される場合、読谷村役場健康推進課へ人間ドック希望の連絡をお願いします。窓口はもちろんなんですけれども電話でも可能です。電話番号は 098-982-9211 982-9211 となっております。そして希望する医療機関へ、はい、予約を各自でしてください。医療機関につきましては読谷村のホームページ、もしくは先ほど伝えました55検診カレンダー、このリーフレットに書かれておりますのでね、ぜひ各自で予約をお願いします。そして予約をした後受診日が来た際は保険証、今年はうぐいす色、緑色です。そして健康受診、検診受診券、こちらは保険証と一体化となっておりますので、はい、保険証と受診券切り取らずに、はい、保管する際は切り取らずに折り曲げて保管してもらえたらなと思います。この2つとがん検診受診券、先ほどもお伝えしました水色のハガキ、このねがん検診水色のハガキ、この3つを、まあ、実質2つですね、2つを忘れずに持参してください。そして各医療機関が設定している人間ドックの費用、まあ、約3万円ほどかかるんですけれども、その費用から特定検診および産がん、肺、大腸、胃、検診費用16,392円を除いた分が自己負担額となります。人間ドックを希望される皆さんは一度、はい、受ける前に人間ドック希望の連絡を必ず読谷村役場健康推進課へご連絡お願いいたします。続いて後期高齢者医療加入者75歳以上の方につきまして、人間ドック、ドック費用補助事業については、はい、4月末で終了しているんですけれども、この水色のハガキを持ってね受診することが可能ですので、ぜひこの受診券と一緒に、
はい、持って、受診券を持って、はい、胃、大腸、肺がんの検診も一緒に受けていただきますようお願いいたします。はい、では続いてのお知らせは平成28年度健康づくりサポーターの移植場交付式についてということで、4月に移植場交付式が行われたんですけれども、今年度も健康づくりサポーターさんが各自治会でいらっしゃいますのでね、ぜひサポーターさんから、まあね、いろいろとお話があるかと思うんですけれども、そうそうそう、前年度検診歴がない方のお宅へですね訪問するということですので、健康づくりサポーターさん、オレンジ色の T シャツを着た方が家に訪問した際は、はい、検診の受診勧奨を行うということですので、お話ししてください。またね、今年度もう受けましたよという方は受けましたとねお伝えして、またこれから受ける方はもういついつに予約をして受ける予定ですよとね伝えてもらえたらなと思います。まだね、年に1回、そう、学生の時は年に1回必ず受けるけれども、社会人になってまた国保になって自分でスケジュールを組んでいかなきゃいけないという方にはね、中には 3,4 年もうずっと検診受けてないなという方も中にはいらっしゃいます。まあね、年に1回必ず自分の体の状態を確認というかね、知るためにも、はい、年に1回は健康診断必ず受けてください。よろしくお願いします。それでは続いてのお知らせは、平成27年度国保加入者で個人的に人間ドックや職場検診を受けられた皆様へお知らせです。読谷村役場健康推進課まで、このね、個別個人的に受けた皆さんは検診の結果を提出してください。提出をしていただくことで受診率に反映することができます。ぜひ提出のご協力をお願いいたします。また受診率は目標が 60% となっておりますので、はい、皆さんぜひ提出お願いいたします。ちなみに7月28日時点では27年度の受診率 43.3% となっておりますのでね、あと 17%、 はい、皆さんのご協力あっての受診率ですのでね、必ず個人的に人間ドック職場検診を受けられた皆さんは必ず市町村に、まあ、読谷村役場に提出をしてください。よろしくお願いします。続いては特定保険指導についてです。特定健診を受診された方で、結果の内容によっては保健師、看護師、栄養士から保健指導が必要な方がいます。ぜひ自分の体の状態を知るためにも保健指導を受けましょう。もうね、必ず受けてくださいと言われた皆さんは必ず受けてくださいね。よろしくお願いします。放っておくと重症化してしまったら大変ですからね。はい、必ず受けてくださいと言われた皆さん必ず受けてください。そして自分的に個人的にね、ちょっと気になるな、相談したいなという方は栄養相談なども行っておりますので、読谷村役場健康推進課まで問い合わせていただけたらなと思います。続いては母子事業のお知らせです。先週までお知らせしておりましたキラキラハッピー検診のについてなんですけれども、はい、もう報告を3日4日と行われましたので、今度は報告をしたいと思いますよ。9月3日土曜日、そして4日の日曜日午前中、文化センター中ホールで4歳児を対象に歯科検診を行いました。2日間でなんと170名の受診者がいたそうです。ありがとうございます。ね、虫歯があると食事がきちんとね、ご飯が噛めなかったり、またせっかく作った食事もちゃんと栄養にならないため、成長にも影響を及ぼしてしまいますということですので、しっかりと歯科検診も、まあ、大人の皆さんもそうなんですけれども、子どもたちもね、はい、しっかりと歯科検診受けてくださいね。そして170名の皆さん受診本当にありがとうございます。また読谷村はなんと国、日本、そして沖縄県に比べてなんと虫歯が多いそうですよ。仕上げ磨きも率も低いということで、歯ブラシと仕上げ磨きを毎日の習慣にしていきましょうということでね、まあ、子どものうちからまた大人になってもしっかりと歯ブラシ、また仕上げ磨きをしっかり毎日ね、習慣をつけてもらいたいと思いますね。よろしくお願いします。そして乳幼児検診のお知らせです。3歳児検診がなんと明日
7日水曜日に行われます。そして1歳6ヶ月健診は8日木曜日、そして2歳児健康広場は9日金曜日に実施されます。そして乳児健診は土曜日、トカノに土曜日に行われますので、ぜひ対象者の皆さんは必ず受けてください。会場は生き生き健康センター2階となっておりますのでね、対象者の方には通知も送っているということですので、必ず、はい、3歳児1歳児半2歳児そして乳児のお子さんをもがいる大人の皆さん、必ずね、もうお母さんが行けなかったらお父さん、お父さんが行けなかったらじいちゃんばあちゃんに連れてってもらってください。よろしくお願いいたします。続いては婦人がん検診のご案内です。婦人がん検診、今月の集団検診は9月15日に行われます。マンモグラフィーの検査を希望される皆さんは健康推進課まで前もって予約をしてください。よろしくお願いいたします。また婦人がん検診個別検診は来年の29年1月30日31日まで受診期間となっておりますので、よろしくお願いします。それでは一旦 CM です。検診リッカリッカトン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 チャガンジュートントンワッタブットネンナトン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 ミガンジュヌシマノヨミタンソン。トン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 1デージトントンワッタブットデージナトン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 ワッタムラヤ1番1番トントントン検診リッカリッカトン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 チャガンジュトントンワッタブットネンナトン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 ミガンジュヌシマノヨミタンソン。トントントンガッチマイガッチマイトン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 1デージトントンワッタブットデージナトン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 ワッタムラヤ1番1番トントントン検診リッカリッカトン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 チャガンジュトントンワッタブットネンナトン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 ミガンジュヌシマノヨミタンソン。時刻は12時31分を回りました。はい、FM 読谷の本スタジオに生放送でお届けしているシエスタ読谷 FM ランチ眼中チャレンジをお届けしております。もうね、FM 読谷聞いている皆さんはもうご存知かと思いますが、ラジオはもちろんですが、インターネットでも動画配信をしておりますので、ぜひそちらも見てみてください。まあね、アプリもあるから撮ってね、バイバイ。はい、ということで第3コーナーも引き続き読谷村役場健康推進課のお知らせをしてまいりますよ。はい、はい、お知らせしていきましょうね。続いては、はい、もうね、先ほど CM 前に婦人がん検診読みましたね。婦人がん検診、そう、女性の皆さんは必ず年に1回健康診断もそうなんですが、必ず婦人がん検診も受けてくださいね、お願いします。もう私は両方受けてきましたよ。はい、健康診断も受けたし、婦人がん検診も受けてまいりました。まあね、毎年毎年受けて、多少はちょっと結果がね変わるんじゃないかなと思いますので、まあね、再検査を受けてくださいねと言われている皆さんがもしいらっしゃいましたら、忘れずに早めに再検査も受けてください。またね、1ヶ月後2ヶ月後に来てくださいねと言われている方も、しっかりと
スケジュール帳にちゃんと書いておいてからね、忘れないで受けてくださいね。もうね、忘れて1年後2年後に行って重症化してしまったっていう方がね、いらっしゃいますかね、いらっしゃいますよね。そしてね、そういう風にならないようにするためにもね、早めに、はい、再検査、再検率もね、沖縄県ちょっと低いということですので、うん、受けてください、よろしくお願いします。では続いてのお知らせ、続いてのお知らせは高齢者肺炎球菌の予防接種の案内です。肺炎は日本人の死亡原因第3位です。肺炎球菌が原因で肺炎にかかる65歳以上の方が多いと言われております。対象者の方には通知を送っていますので、病院へ予約をして予防接種を受けてください。はい、対象者の皆さんには通知を送っているということで、今年度4月1日から3月の31日まで、来年の3月31日まで予防接種受けることができます。各自でですね、スケジュールを組んで必ず予防接種皆さん受けてください、よろしくお願いします。そして続いては子どもたちの予防接種についてです。 DT の、ジフテリアの予防接種、まだの方いらっしゃいませんか。小学校6年生が対象となっております。まだ受けていないよという皆さんは早めに予防接種受けてください、よろしくお願いします。そして MR2 期、はい、風疹とマシンの予防接種もまだ受けていない方いらっしゃいますかね。はい、お子さんの MR2 期の予防接種はもう済んでいますでしょうか。まあ、小学校入学前の1年間がね、期間となっておりますので、はい、MR2 期まだ受けていないよという皆さんは必ず受けてください、よろしくお願いいたします。そして新しくですね、こちらの情報なんですけれども、沖縄県保健医療、ごめんなさい、保健医療部、言えてない、医療部から、はい、新しくちょっと文書が届いておりますので、こちらも紹介したいと思います。はい、ということで、ワクチンの接種勧奨についてということで、各市町村に通知が送られているものなんですけれども、こちらもちょっと紹介していきましょうね。本邦では平成27年3月27日付で、世界保健機関よりマシンの排除状態にあると認定されてましたが、その後も海外からの輸入症例が発生しているそうです。マシンは感染力が非常に強く、免疫を持っていない人が感染するとほぼ 100% 発症すると言われている病気なんだそうですよ。またね、感染すると重症化しやすく、特に小児が感染すると肺炎、中耳炎、脳炎などの合併症を起こすことがあり、その上特効薬がありません。そのため感染予防のためのワクチン接種が重要となります。はい、ということですので、必ずね、対象の皆さんは予防接種本当受けてほしいなと思います。まだうちの子受けてないなという方がいらっしゃいましたら、はい、スケジュール組んで予防接種受けてください、よろしくお願いいたします。特にワクチンの接種が望まれている皆さんを紹介いたします。先ほどもお伝えしましたけれどもね、定期予防接種の対象の年齢は第1期が1歳、そして第2期が小学校入学前の1年間となっております。そしてマシンにかかったことがなく、未接種の方、また1回しか接種をしていないという方も対象ですね。そして学校関係者や、保育福祉の関係者などの皆さんも、はい、接種が望まれておりますということですので、はい、ワクチンまだ受けていないよという方、またそういった関係のお仕事をされている皆さんはワクチンの接種をよろしくお願いします。また特に20代から30代の方は予防接種の機会が少なかったため、十分な免疫を有していない可能性があるということですので、はい、20代30代の皆さんももしかしてという方はね、ちょっと調べてワクチンの接種、予防接種を受けていただきますよう、よろしくお願いいたします。はい、では続いてのお知らせ、読谷村健康増進センターからのお知らせです。もうね、引き続きなんですけれども、そう、今年度もね、毎週木曜日が休館日となっております。昨年度まではね、ずっと営業していたんですけれども、今年度から木曜日が休館となっておりますので、木曜日これから久しぶりに行こうかなって思っている皆さん、まあ、今日はちょっと天気が荒れているので今日は行かないね、まあ、今日っていうか今日は火曜日だから今日は行っていいんですけれども、まあ、木曜日にそう思った方は
木曜日はもう休館日となっておりますので、はい、ご理解いただけたらなと思いますよ。よろしくお願いいたします。さあ、それではお届けいたしましたシエスタヨミタン、前半はですね終わろうとしてた危ないはい、お届けしましたヨミタンさん役場健康推進課のお知らせをしていきました。もうね、9月に入ったということで、少しちょっと最近ね、朝夕とちょっと肌寒くなってきているなと思っていたんですけれども、またね、台風などの影響もあり、ちょっとね、体温が上がったり下がったりと体調を崩す方もいるんじゃないかなと思うんですけれども、しっかりと日頃、前にいつもインフルエンザなどが多い時期は必ず手洗いうがいしてくださいねとお伝えするんですけれども、まあね、日頃からもう日々365日これは変わらずしっかりとうがい手洗いして予防していただけたらなと思います。そして久しぶりにアイウベ体操などもぜひ皆さんしてもらえたらないいなと思いますよ。まあね、体調がね、いつでも万全で、はい、健康第一ですからね。はい、日頃から予防の方もよろしくお願いいたします。それでは後半なんですけれども、今日のテーマに入る前に1曲を届けたいと思いますよ。それでは防災じゃんけんぽん1曲お届けいたしましょう。お聴きください。防災じゃんけん。こんにちは、一言で感じられるつながり、ありがとう一言で感じられる喜び、今を大切に生きる、それが明日への備え。大きな地震どうすればいい、まずは身を守って、津波警報高いところへ、さあみんなで逃げよう、命が大切、てんてんこ、みんなで防災じゃんけんぽん。慌てない、騒がない、他の人を押さない、前もって調べとこう、避難するルートを、まずは自分を助ける、みんなの無事を信じて、避難場所ではどうすればいい、希望を忘れないで、ご飯限られている、さあみんなで分けよう、悲しい気持ちも半分こ、みんなで防災じゃんけんぽん。いきなりサンバー、来るかわからない、いろいろな災害、大雨や土砂崩れ、竜巻、火事、洪水、地震の怖さ学ぼう、揺るがぬ自信に変えよう、家族バラバラどうすればいい、集合場所決めて、持ち出し袋どこにあるかな、中身も確かめよう、仲良く点検、ワンツースリー、みんなで防災じゃんけんぽん。防災じゃんけん。はい、お届けいたしました防災じゃんけんを、じゃんけんぽんをお届けいたしました。
それでは引き続き、はい、CS サヨミタン FM ランチ頑丈チャレンジをお届けしていきたいと思いますよ。まあね、後半はそうメールテーマに沿ってお話ということで、9月1日が防災の日だったということで、今日は防災また災害の備えについてね、ちょっとお話をしていこうかなと思います。まあ、そんな日に限って今日台風ができてね、天気外は荒れておりますが、皆さんの場所は大丈夫ですか？今現在の読谷 FM 読谷の近くはですね、ちょっと風がまたあって出てきて雨が降り始めてきましたね。先ほどは風もちょっと収まってる感じに見えたんですけれども、まあ、この後夕方からまた夜にかけて風も強く雨も強くなってくると思われますので、はい、皆さんちょっとね、9時ぐらいに通過する読谷村のね近くを通過するということですので、はい、皆さん早めに対応してもらえたらなと思いますよ。さあ、それでは防災の日が1日にあったということなんですけれども、皆さんは何か防災災害の備えなどしていらっしゃいますでしょうか？まあね、毎週木曜日のお昼1時あお昼、まあ、お昼だね、1時から、はい、災害時は786ということで、日上由紀さんが1時間防災についてお話、防災関連のねお話をしているんですけれども、聞いたことありますでしょうか？ちょうどね、先週の1日が、はい、防災の日で木曜日だったんですけれどもね、スタッフみんなで交代でね、入ってラジオをでお話をしたんですけれども、改めて自分自身の個人的に考えたら、あまり備えってちゃんとしていないなというのをね、改めて考えさせられたんですけれども、皆さんはどうでしょうか？まあね、懐中電灯や、まあちょっとした食材など、うん、決めて備えているとは思うんですけれども、避難場所ってどうなんだろうと思った時に、まあ、私は最近というか、もう沖縄市に今住んでいるんですけども、読谷村の時は、まあ、読谷村役場とかザキミ城市に逃げようとかってね、いろいろ思ってたんですけれども、実際沖縄市どこに避難したらいいんだろうってね、ちょっとね考えさせられました。ぜひですね、皆さんもこの機会に自分の家から近い避難場所ってどこなんだろうっていうのを確認してもらえたらなと思いますので、お願いします。それでは一旦 CM を挟んで、引き続き第4コーナーお願いいたします。12時47分になりました。あっという間にエンディングが近づいていますが、引き続き読みたん、FM 読みたんじゃない、シエスタ読みたん FM ランチを眼中チャレンジをよろしくお願いいたします。ということで、後半は防災に、9月1日が防災の日だったということで、防災をテーマにお話をしております。さあ、そう
メッセージ来てるんですけども、メッセージを読む前に、読谷村のハザードマップ皆さんご存知ですか？ねえ、読谷村が出している地震津波ハザードマップというのがあるんですけれども、各世帯に、はい、届いていると思うんですけれども、見たことありますでしょうか？ぜひですね、こちらの方に避難場所などね、いろいろと書かれて、危険な場所などね書かれておりますので、ぜひお時間がある時に、はい、ぜひ見てほしいなと思います。まあ、日頃の備えもねありますので、どういうことを日頃しておかなければいけないのかということも学びになりますので、ぜひ防災の日を日だったので、はい、ぜひそういったのに気にかけてもらえたらなと思います。だね、今回ちょっと台風がそんなに沖縄県に上陸していないこともあって、台風に備えている方も中にはいらっしゃるとは思うんですけれども、安心してそのままね日頃過ごしている方も中にはいるんじゃないかなと思います。しかしね、今回第13号が今接近して近くにあるということで、まあ、これから発表する気象台の台風情報や警報、注意報などにも十分気をつけて、最新情報をぜひ入手してもらえたらなと思います。またね、こんな雨風が強い日には危険な場所に近づかないようお願いしますね。もうね、こんな日に外に出たいよという方も、中には出たくなる人もいるかもしれないんですけれども、自分の身は自分で守ってください。もうね、こんな危険な時に外へは出ないようお願いします。何かにね、事故に巻き込まれては大変危険ですのでね。また今運転をされている皆さんも路面が非常に濡れて滑りやすくなっていますので、安全運転で、日頃いつも以上に安全運転をして走行してもらえたらなと思いますのでね。またもうね、今学校も始まっているので、帰りの時間帯などはまた歩行者の方にも気をつけて安全運転で走行してもらえたらなと思います。さあ、それではメッセージが届いているので、メッセージ紹介していきたいと思いますよ。ラジオネーム、読谷大好きさんです。いつもありがとうございます。こんにちは。今日は風が強いなと思ったら、やっと台風が来ますね。被害があると大変ですが、恵みの雨でもあります。風で海水が混ざってサンゴに鬼人手がつきにくく、なると聞きました。自然災害は怖いですが、助かっていることもあるんですね。ということで、数年前に大きな台風が来て3日間停電した時は本当に嫌でした。ことわざで、備えあれば憂いなしと、憂いなしを意識して、どんな時も無事でいられるようにしたいです。ということで、本当数年前、自分の家も3日間停電でした。毎日毎日ね、近くの居酒屋で夕ご飯を食べたのを覚えています。冷蔵庫が全部の食材がダメになって、あの時大変でしたよね。そう、私那覇から読谷村に帰ってて、なんか読谷村が本当街灯も全部切れてたので、なんだかなんていうんだろう、なんとかタウン、なんか本当暗い違う世界に来たような感覚を覚えておりますね。月明かりでしか道が見えないというね。はい、ちょっとね、あの時みたいにちょっと被害があると、ちょっと危怖いんで、嫌だなって思うんですけれども、はい、でもね、日頃からね、ちょっと備えて、はい、日頃から備えてもらえたらな、備えていきたいなと改めてね、ちょっと考えさせられております。まあね、今回の台風、ちょっと読谷村は、上の方、北部の方を通過するので、ちょっとそれ、読谷村はちょっとかかりはするんですけども、でもね、夜にかけて風が強くなりますので、皆さん何度も言いますが、はい、気をつけてくださいね。夜帰る時間帯特に強くなると思いますので、今日は残業せず、皆さん早めに帰ってくださいね。お願いします。ミキも残業しないでおこうかな。はい、ということで、読谷大好きさん、ありがとうございました。さあ、続いてのメッセージです。ラジオネーム、ルンルンさんです。いつもありがとうございます。こんにちは。防災の日、テレビでいろいろやっていましたね。今年は東北や北海道に台風が直撃したい、したので、川がなんとかしたりして被害が本当に大変ですね。氾濫だね、氾濫して被害が本当に大変ですね。自宅の近くで避難できる場所の確認と、必ず食料や水を準備して、あと寝袋やティッシュとか、いろいろ考えると部屋にあるもの全部必要なんだけどと困ってしまいます。とりあえずしまいほ、しまいほ、んしまい
しまいっぱなしにしている寝袋を今週末に洗濯しようかなということで、ルンルンさんありがとうございます。本当ですよね。なんかそういう風に考えると、本当身の回りにあるもの全部が本当必要すぎて、持ち出し袋に入るかななんてね思ったりもするんですけれども、まあね、最低限必要なものというものはね、しっかりと持ち出し袋の準備を、非常用のね持ち出し品をチェックをしておいてほしいなと思いますのでね、皆さんそれぞれ備え、災害への備えを各自で行ってください。そしてね、この後本当もう台風の影響で風雨と強くなりますので、皆さん気をつけてほしいなと思います。またこの時間まだちょっとすごい、まあ、でもちょっと強いですね。強いけれども、ちょっとね、雨風がちょっと止んだ時にでも庭のちょっと飛びそうなものとかは避難させて、そしてベランダなどにちょっとね飛びそうなものがあったら家の中に入れたりするなど、ちょっとね対策を取ってもらいたいなと思います。できるだけまた外へお出かけする方も、今日は特に休養でなければ出ないで、お家で、はい、お家でちょっと身の確保じゃないお家で、はい、お家でちょっとね休んでもらえたらなと思いますので、はい、皆さんあまり外に、こんな日は外に出ないで、お家でビデオとか DVD などをね、ビデオってちょっと古い、大丈夫かDVD でもね見てもらえたらなと思いますよ。ということで1時間お届けしました、シエスタヨミタン FM ランチ眼中チャレンジをお届けいたしました。今日はね、9月1日が防災の日ということで、防災のお話をさせていただきましたよ。ぜひ皆さんそれぞれで災害の備えをしてもらえたらなと思います。そして来週は9月13日ということで、最近の悩み事をテーマに、お話をしていきたいと思いますので、ぜひ皆さんの悩み事、ラジオで言ってもいいことであれば教えてください。よろしくお願いいたします。1時間お届けしました、シエスタヨミタン FM ランチ。この番組はヨミタン村健康づくり推進協議会、ヨミタン村役場健康推進課の提供でお送りいたしました。それでは皆さん、この後午後もお仕事を頑張ってくださいね。それではまた来週、さようなら。